イルカミルカでございます。今日はお待たせしました。お待たせしました。今日はね、こんなにたくさんの人にね、来ていただきまして本当にありがとうございます。皆さんへの感謝の気持ちを込めて、出会いエンクエントルスをお送りしました。では、2曲目は、チューニョの花が咲く頃に、ここでですね、うちの栃木支店からまた呼んでおりますので、栃木支店入場。入場してまいりました。では、チューニョの花の咲く頃にです。
今年でミルカ10周年なんですけれども、ちょうど10年前の冬ぐらいだったでしょうかね、私がある店、今なきカブトムシっていうお店に取引先と飲みに行った時にポルクローでやってんだねって話になって、仲間がいるよ、なんか仲間探してるよって言ってマスターに紹介してもらったのが向こうのゲンの2人なんですね。10年前の3月31日この3人で会ったっていうのがミルカの結成のきっかけになった記念日ですね。そんな感じでもう10年経ちました。ありがとうございます。リエンドカフェです。聞いたことあるんじゃないかなと思います。誰とは言いませんが、メンバーの女性から、このハゲ、違うだろうとか、これ以上、恥をかかせんじゃねえよって言われて、悲しい思いをしました。次の曲は、ヤキルナ、人々の悲しみという曲です。私の悲しみを乗せて、
き犬な悲しい人という曲を歌しました。ミルカミルカというこのバンド名なんですが、グループ名なんですけれども、どういう意味かと申しますと、ケチュア語でさまざまな色や形といいますか、そのような意味を意味するようにですね、我々性格も全然違いますし、職業もバラバラです。それでもですね、その違いを大切にしながら10年間楽しんでやってきました。これからもやっていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。曲はご存知の方はもうご存知の、ボリビアの有名なですねグループカルカスというグループの「マヤヤイ」という曲なんですけれども、ボリトリをご存知のない方もいらっしゃっていると思うので、ちょっと簡単に解説いただきますと、この曲はですね、ある征服されてしまった、民族の人が、自分たちの言葉を使うことを禁じられたと、それで喜びも悲しみも全て「ワヤヤイ」という言葉で語ったというですね、そういうお話をモチーフにして作られている曲です。お聴きください。
ありがとうございました。ですね、ミルカ10周年、それぞれですね、いろんなことがあったと思うんですよ。単純に40代から50代後半になってしまったんで、あと何人生きれるか心配になるぐらいの年になってきましたけれど、そろそろ押し出されてくる年もいますので、本当に音楽を続けててですね、もう皆さんもね、やってる方半分以上この中にいるんですけれど、すごくやっぱり楽しいと思うんですよね。細々とでもいいですから続けて、ぜひね、音楽っていうのは続けていってほしいと思います。先ほど20年いらっしゃいましたね。単純に20歳年取ってしまったといういや、でも綺麗ですから大丈夫です。はい、何が大丈夫なのか分からないですけど、それでですね、一部最後の曲になりました「意味自体」という曲ですね。今ここで踊ろうともなかなか踊るスペースがちょっとないんですけれど、もしあれでしたら立ち上がってステップかなんかで踏んでいただければありがたいと思いますけど、ここが何のテンポになりますか。素敵なお姉さんが踊りかかってますね。こちらも素敵なお姉さんが踊りかかってますね。さあ、やっていきますよ。若い人も年寄りも皆さんどうぞ一緒に。Yeah.
ども可愛くお腹も空いたと思いますので、近場でですね、ビールもありますし、食べるものもありますので、ぜひぜひお願いします。演奏する方は2回目はですね、ぜひ酔っ払った感じでやってください。よろしくお願いします。ありがとうございました。